エセ童話対抗シリーズということで、今回は浅田理論からね、ちょっと派生した考えである被差別者の気持ちは被差別者しかわからないということについて解説するんだけども、もうこういう考え方ってね、ブラック問題に限らず世の中に蔓延してるんですよね。ブラック民の気持ちはブラック民しかわからない、 LGBT の気持ちは LGBT しかわからない、障害者の気持ちは障害者しかわからない、女性の気持ちは女性しかわからない、黒人の気持ちは黒人しかわからないっていうふうに、まあ当たり前のように言われるんだけども、当たり前じゃないんですよね。ちょっと考えたら、これってすごく卑怯な議論なんですよ。その何にもね、努力せずに手に入れた自分のね、生まれつきの属性というものをね、出しにして、相手との間に壁を作ってね、壁っていうかバリアーですね、もう自分の言い分を一方的に聞かせて、お前の言ってることは自分の気持ちを分かってないんだ、もう自分が正しいんだっていうふうに一方的に言いくるめるためのものすごく卑怯な議論ですよ。だってその生まれつきの属性を出されたら、向こうはそんなその属性をね、得ることはできないんだから、一方でその言いくるめてる側っていうのは何の努力もせずにその属性を手に入れてるわけだから、ものすごく卑怯で卑劣なわけです。こんな議論に論理性も何にもないわけですよ。もう言ってみれば、それってあなたの感想ですよねと、なんかデータあるんですかっていうところなんですよね。だってその人間でどっちかっていうとね、そのお気持ちっていう点でいれば、宗教とかね、あとはイデオロギーとか、そういうあたりで結びついてるんじゃないですか。その生まれつきその黒人だったらとか、 LGBT だったらとか、女性だったらとか、障害者だったらっていうことで脳みその構造変わるわけないでしょ。ましてや部落出身とかいうのも、そのじゃあ本籍部落に移したら脳みその構造が変わって気持ちがわかるようになるんですか。違うでしょ。その被差別者の気持ちはね、被差別者じゃないとわからないって言うけど、じゃあ被差別者だったらわかるんですかって、わかるわけないじゃないですか。だってじゃあその部落解放運動団体も保守系のね、同和会で旧民主党系の解放同盟で、共産党系の人権連というふうにイデオロギーで分かれてるわけで、ちっともお気持ち分かり合えてないわけでしょ、その被差別者の方々は。だから人間ってそんな生まれつきの属性じゃなくて、イデオロギーで分けられてるわけで、そんな被差別者の気持ちは被差別者じゃないと分からないなんて当たり前のように言うけど、そんな詭弁でしかないわけです。でちょっとまあ具体例出してみましょうか。このエタッシュが声あるじゃないですか、エタッシュがというふうに僕は言ったら、なんか変な人が来て、お前得たって言うたら差別やないかとか言ってね、イチャモンつけてくるとするじゃないですか。いや別に得た種があっただけなんですけどって言ったら、そのいや俺が差別だと言ったんだから差別なんだとね、あの被差別者しか差別されたものの気持ちは分かんないんだと、お前に何が分かるかっていうふうにね言ってきたとしますよ。おかしいでしょ、これ。おかしいわけです。その頭おかしいと思うでしょ、こんなこと言ってくるやつは。おかしいっていうことは別に被差別者じゃなくてもわかるわけですよ。ブラック民じゃなくてもわかるわけです。 こいつはおかしいっていうのがおかしいでしょ。だけど現実にまかり通ってるっていうことが問題なわけです。でこのエタッシュ作ったの、これどこだ、三協ファーマって書いてあるけど、三協ファーマに例えばね、解放同盟が今からこう集団で押し寄せてね、こうエタッシュっていう名前はこの我々ブラック出身者のね、被差別部落出身者の気持ちを傷つけるから名前を変えてほしいって言ったら、多分三協ファーマはね、名前変えると思いますよ。あの冗談じゃなくバカみたいな話なんだけど、こんなバカみたいな話がまかり通ってるんですよ、この世の中、現実としてね。じゃあそこに対してどう対抗するか。まあ少なくともね、部落に関しては、そうやって被差別の立場だとかそういうことを強調された場合、じゃあ私はどうなんですってね、言い返したら面白いと思います。私は被差別の立場なんですかって言って、私は部落出身なんですかね、どうなんですかねって言って聞いたら、相手もぐぬぬってなりますから、なんでその相手の出自をね、投資できるのかっていう話になるので、相手もそんなことはね、どうこう言えないわけです。まあ、個人個人としてはね、この動画を見てる人は、対抗できるとは思うんですよね。でも人間でやっぱ結局組織の中で生きてるから、例えば公務員なんかだとね、こうトップの人間がこんなくだらないイチャモンにイチャモンの言うことを聞いてしまうと、もう下も従わざるを得ないわけです。でもう公務員に関してはもう国家レベルで
国レベルでね、もうエセ童話にね、言いなりになって、なってしまってるんで、もう個人がどうこうしてもね、そう簡単にはいかないわけです。で、大企業なんかも、そうですよね。こういうエセ童話のへりくつ、浅田理論から派生したこういうエセ人権のこういうおかしなへりくつに関しては、まあ、言い返す方法はある。個人レベルではね。対抗する方法はあるんだけど、一方で気をつけないといけないのは、もうこんなへりくつが実は世の中にまかり通ってるという現実もあるっていうことをよく認識して、それは油断しないでいただきたいんですよね。特に言いたいのはね、なんかこう、どうこうしたような出来事があればね、ちゃんとこう IC レコーダーで録音して、ね、携帯のカメラなんかで隠し撮りしてですね、ぜひ自転車に告発してくださいということですね。ということで今日の啓発動画でした。